皆さんこんにちは、レック専任講師の友継です。さて今回はですね、はい、こちら2021年合格目標、宅地建物取引士友継正弘の宅建士デルモン攻略講座、こちらの方のですね、宣伝といいますか何といいますかの動画でございます。はい、まずですね、こちらの講座、まあ、どういう講座なんですかっていうところがですね、まあ、こちらに、載っております。はい、実践的な力を養成しましょうみたいな感じで書いてあるんですけれども、さあ、実はですね、ここにちょっと、光って見えないですかね。はい、昨年度版のテキストを持ってまいりました。今年版のテキストはまだ、出来上がっていないので、ちょっととりあえず昨年度版のねテキストをこう持ってきましたが、まあ、どんな感じになっているのかと言いますとですね、まずまあこういう感じで、まあ、問題とかがありましてね、こういう問題をまずは、まあ、解いていきましょうという形になってまいります。まあもちろんね、あのこう建築基準法とかですね、そういう感じの問題があったりとかですね、まあ、こうやって田園住居地域でまとめていきますみたいな、そういうテーマでまとめている場合もあります。はい、まあ、そんな感じでですね、例えばここですとね、宅建業法だとインスペクションでまとめてますみたいなね、そんな感じの問題もあったりします。はい、まあ、要するにまずは問題編がありますと、いうことになっていきますけれども、ですので、まあ、一応講義の中ではその問題を解きながら、整理をしていこうっていう、そういうお話になっていきます。で、あとはですね、その中でもこういう例えば法改正なんかもね、扱っていきたいというふうに思っております。はい、であとはですね、まあこの後ろのところ結構付録がですね、このテキスト多いんですよ。結構付録、半分ぐらい付録かな、という形なんですけども、付録の部分には何がありますかっていう話なんですけども、付録の部分はですね、まあこちらのあのパンフレットの裏の方にもね、書いてありますけども、特殊性レジュメのうんぬんかんぬんというふうにあります。まあ同じページで説明するのが分かりやすいでしょうか。例えばここの部分ですと、はい、同じもの177か。はい、こちらこんな感じでね、まとまっておりますという、まあ、このまとめのページが後ろの方の付録にはついておりますので、まあ、自分でね、こうサブノート的なものを作る手間も省けて、でしかもですね、こちら、まあ、結構、分厚いといえば分厚いんですけども、まあ、これ、ね、こんな感じのテキストですので、試験会場にこのテキストを持っていけばいいというですね、まあ、そういうものを一冊作ろうというふうに思ってですね、ですので、まあ、どうやって問題を解くのかっていうところ、それから基礎知識の確認、そういったものができるようなレジュメを、まあ、ご用意させていただきましたという感じでございます。でですね、まあ、ああ、なるほど、問題を解くのかと。ね、それから後ろのところには付録でね、いろいろまとめとかがまとまってるのかと。まあ、そういうところは、まあ、なんとなくご理解はいただけたと思いますけれども、じゃあ、問題ってどういう問題をやっていくんですかっていうお話です。あの、ただの知識問題って基本的にはこのデルモン攻略講座の方では、基本的には扱いません。単なる知識問題だけでなく、思考力が問われる問題や一見すると難問に見える問題にフォーカスしますというふうにあります通り、何かと言いますとですね、ただの知識問題に見える問題であっても、そこから多くのことを学べる問題をですね、扱っていきたいというふうに思っているわけです。で、まあ、せっかくね、こうご覧になっていただいているわけですから、その道場の中で扱っている問題をですね、まあ、ちょっと、1、2問ですね、用意しましたので、まあ、ちょっと一緒にやっていきましょう。はい。まあ、こんな感じの問題ですよって感じでね。はい。まあ、プレと書いてありますけれどもね。さあ、こんな問題どうですか？いけますか？はい、建築基準法に関する次の記述のうち正しいものの組み合わせとしてってあるんですけど、ごめんなさい、選択肢1個だけ持ってきましたので組み合わせも何もないです。ではこちらの問題見てください。丸×を判定していきましょう。第一種低層住居専用地域内では小学校は建築できるが中学校は建築できない、丸か×かという問題です。もちろんこれ知識問題として、まあ、ここに載せておきましたけれども、あの用途規制の丸×の表ありますよね。用途規制の丸×の表ございますよね。まあ、これはあの先ほどの言いました付録のところにもね、168ページなんですけどもね、去年版のテキストではね、こちらに載ってますけれども、はい、小中高載ってますね。これをまあそのままちょっと該当のところだけを抜き出してきたものがあります。はい、小中高一種低層では丸ですということで、はい、ね、小学校中学校高校建築できますということで、小学校も中学校も建築できるから、はい、中学校建築できないって言われたらそれは罰でしょうっていうふうに、まあ、知識があれば解けますよね。うん、知識があれば解けます。でもじゃあ知識があれば
解ける。じゃあなければ解けないんですかってことになってしまいますよね。そう、なければ解けないんですか、考えてみてください。試験会場でもしも知らない知識が出てきたらどうしますか。そう、諦めてしまいますか。いや、試験時間中は諦めないでください。試験時間中は諦めないでください。粘ってください。でも粘るって言ってもどうやって粘ればいいのかっていうね、考えてね、諦めないでくださいって言われても、いや諦めないってじゃあ具体的にどうやるんですか、その方法を知ってるか知らないかっていうのは大きな違いになりますよね。もちろん全ての知識問題に対してこういう考え方ができるわけではないです。でも可能性として、考えられる可能性があるにもかかわらず考えないで諦めてしまったら、取れるはずの1点は取れないってことになりますよね。それが一番まずいと思いませんか。じゃあ考えてみてください。もしこれがうる覚えだったら、この表が、はい、確か、小中高、用途規制の表に載ってたな、あれ一種定数丸だっけ×だっけどっちだったっけというふうに思ったとしても、この問題×ってわかるの大丈夫ですか。そう、ここの丸×が見えないんです。見えなくてもこの問題は×だとわかります。なぜですか。そうなんです、これ小中高って書いてありますよね。そう、小中高が建築できるかできないかっていうふうになってますよね。うる覚えだったとしてもいいですか、小学校と中学校で結論が異なるなんてことはありえませんよね。だってここが丸だったら小学校も中学校も建築できるはずだし、ここが×だったら小学校も中学校も建築できないはずじゃないですか。ということで、そう、これ丸になるはずがないなってうる覚えでもできちゃうんですよ。では考えてみてください。もっと考えてみてください。うる覚えですらない、はい、この用途規制の表自体を全部忘れてしまった、もしくは覚えずに試験に来てしまった、どうですか。それでも答え出せますよ。はい、それでも答えは出せるんです。どうするんですか。実は別の分野の知識から答えを出せるんです。それが何か、実はこれ建築基準法の問題ですけども、都市計画法で学んだあるものを使えば一瞬で答えは出ます。はい、それは何か、こちらです。都市施設、都市計画法でやりましたよね。住居系の用途地域には必ず義務教育施設を定める。義務教育施設で小学校中学校です。これを定めるという、覚えてますか、これを。そう、これを覚えていればですよ、住居系の用途地域に必ず義務教育を定めなければいけない以上、そう、住居系の用途地域で中学校を建築できないんだとしたら、この原則はどうやって守るんですかってことになりますよね。そう、つまりこういうふうに別の分野の知識を使っていけば答えって出たりする問題があるわけですよね。でも考えてみてください。急にできますか。そう、これこそ訓練が必要じゃありませんかということなんです。その訓練をしていきたいんです。例えばこれね、単なる知識問題、もちろん単なる知識問題で知ってる知らないで終わっちゃう問題もありますよ、それは。でもなるべくそういう問題はこの今回のね、このデルモン道場からはちょっと外してあります。単なる知識問題は後ろにね、テキストの後ろに付録ありますので、その付録で知識を入れてってくださいと。今回はどうやって考えていくのかっていうところ、単なる知識問題に見えるものでも答えって別ルートから出せるんじゃないんですか、そのための頭のトレーニングしていきましょうよっていう、そういう講座です。そう、頭のトレーニングしていこうよっていう講座なんですよね。ですので、それがだって試験会場で粘るための方法にもなるわけじゃないですか。そう、考えましょう、やりましょうって言っても、考え方がわからない、やり方がわからない、じゃあ試験会場で何もできないってことになってしまいますよね。そういうことのないようにってことなんです。であとはですね、そう、自ら考えるっていうことを課さなくても、試験問題自体がちょっと考えてよっていうふうに言ってる場合があります。つまりパッと見難しい、そう、一見すると難問に見える問題でも実は基礎しか聞いてない、そういう問題を対処できるようにしておいてもらいたいんですね。それがデルモン攻略講座のもう一つの目的でもあるわけです。それちょっと例を出してみたいと思います。こんな感じです。はい、まあ借地借家で例を出してみたいと思います。はい、どうですか。自らが所有している公土地を有効利用したい A と、同土地上で事業を行いたい B との間の契約に関する次の記述のうち、まあ誤ってるものはどれかってありますけども、まあちょっと選択肢1個だけ持ってきたんで、これの丸×を考えてみてくださいってことになりますが、いきます。公土地につき、
小売業を行うという B の計画に対し、借地借家法が定める要件に従えば、公土地の賃貸借契約締結によっても、または公土地上に A が建物を建築し、その建物について AB 間で賃貸借契約を締結することによっても、A は20年後に賃貸借契約を更新させずに終了することができるというふうな問題です。これの丸×判定できますか？一見するとなんか難しそうな気がしますよね。でも実はこれただの基本問題です。はい。さあどうでしょうかって話なんですね。これ実は答えから言うと丸です。まずこの借地借家法について考えていただきたいわけですよね。まず公土地の賃貸借契約によるということは、ここは借地で考えていきましょうよっていうことなんです。借地で考えましょうというそういうシグナルですよね、ここは。はい、借地で考えていきましょう。ではこちらです。もう一つの方、公土地上に A が建物を建てました。そう、そしてその建物について AB 間で賃貸借契約を締結することによって、つまり何かって言ったら、これは A の建物を B が借りるということですから、借家の方で考えてってくださいっていう、そういう合図ですよね。これ借地の方でやっても借家の方でやってもどっちでもこれってできると思いますかっていう話なんです。20年後賃貸借契約を更新させずに、はい、ポイントはここの2つですよね。20年後というところと更新させず終了させる、この2つの条件をちゃんと満たせるかどうかって考えてみればいいわけですよ。さあ考えてみてください。はい、借地の場合、あれ、借地借家法の借地って最低30年じゃありませんでしたっけ。じゃあ20年無理じゃありません。でしかもね、普通の借地でやっちゃうと更新というものがありますよね。うん、じゃあこれ普通の借地でやるのは無理そうだって言った時に、さあ皆さん思い浮かびますか。そうです、事業用定期借地権、まず押さえておいていただかないといけないのは何かというと、この存続期間20年というところなんですよ。なんて考えてみてください。普通の借地だったら30年って今言いましたよね。そう、定期借地でやると50年になりますよね。そう、でも事業用定期借地だったら、そう、20年も大丈夫ですよね。20年も大丈夫ですよね。ということで、はい、あ、これ事業用定期借地権を使えばいけるなっていうのがまずは取っかかりとしていきたい。そうすると事業用定期借地権だったら、あ、更新させずに終了っていうのもいけるな、はい、ということになりますよね。そう、いけるじゃないですか。はい、何が、借地借家法が定める要件に従えばねっていうことです。いや、まあね、当然のことながら、はい、事業用定期借地権ですから公正証書でね、契約を取るとかですね、まあいろいろ条件はあります、要件はありますよ。でもその要件に従えばいけますよね。はい、あ、こっちね、公土地の賃貸借契約で、これをやることはできるぞ。じゃあ借家の方はどうですか。まあ借家の方は基本的にはね、最短の期間も、まあ、基本的には制限はないわけじゃないですか。まあ、1年未満にするとね、期間の定めのないものになりますけども、はい。そうすると20年。まあ、これは別に普通のバージョンでもいいわけですよ。ですので、まあ、ここは20年後はそんなにさほどに問題にはなってないかなって感じです。でも、契約を更新させずに終了させる。うん。まあ、借家の方も普通更新しちゃいますよね。でも、そう。定期借家があるじゃないですか。定期借家というものを使えば、はい、定期借家というものを使えば20年後に更新させずに終了させることができますよね。まあ、もちろん定期借家でやるためにはね、定期建物賃貸借契約でやるためには、まあ、書面でやらなければいけないとかですね、まあ、説明をね、書面を交付して説明しなければいけないとか、まあ、そういった要件はありますよ。要件はありますよ。その借地借家法が定める要件はありますよ。でもそれに従えばこれ定期借家でやることによってできますよね。そう、これ借地のバージョンでやろうとしても借家のバージョンでやろうとしてもできるんですということになりますので、これは丸ということになるわけなんですね。はい、どうですか。使ってる知識は基本の知識だけです。
でもこうやって借地の問題と借家の問題が一緒に出てきた時に頭の中を整理して考えていくっていうことってできますか？そう、多くの方々が何が問題かというと暗記に頼ってしまってるってことなんです。じゃあ知ってればできる、知らないとできないね、これが全てだと思ってるんです。逆に言えば知ってればできると思ってるんですね。でも知っていても出てこない、知識が出てこない、そういう場合もあります。それは何かっていうとこういう訓練というものが足りてない、そういう状況になっているとなかなか点数って伸びていきません。ですのでまずはまあその知識を入れていくっていうことは重要です。もちろんそのためにね、このレジュメの方にはね、知識をまとめてるオリジナルのねまとめのページ、先ほどやりました、ありましたよね。はい、ですのでそこでしっかりとやれます。で、考え方、これもね講義の中でやっていきます。そう、これがデルモン攻略講座のポイントなんです。はい、でですね、いつ行われるのかって話なんですけども、まあ、まず通学クラスは8月の30日、9月6日、13日、20日ですね、新宿エルタワー本校の方で、実施されます。ちなみにですね、これ通信ズームでできます。つまりズームで生講義を視聴できます。この日の新宿エルタワー本校の講義をそのままズームで中継いたしますので、別に新宿エルタワー本校に来なくてもご自宅でもリアルタイムで同時に受講することができます。もちろん、通信もありますので、この日に、ちょっとね見ることができない、視聴することができないというのであればウェブ DVD での視聴も可能ですという形で、まあね、新宿エルタワー本校では実施しますけれども、ズームで受けることができますので、ご自宅でもこの時間で同時に受講することができます。はい、さあこのデルモン攻略講座なんですけど、どんな人におすすめなんですかって言ったら、まずここですよね。一通り学習したはずなのに正解率が伸びないって言った時に、まずその基礎知識が曖昧っていうのはまああると思います。なのでそこはね、レジュメの付録で補いつつ、そしてもう一つ、結構ね、業法とかで、まあちょっと業法も例持ってくればよかったんですけど、ちょっと時間の都合でね、業法の例は持ってくれなかったんですけども、業法は似てるものでありますよね。業者と宅建士とか、ね、営業保証金と弁済業務保証金とか、まあそういうところはちょっと比較しながら勉強していきましょうとかですね、そういうところもあります。つまり、覚えたはいいんだけども、混乱してしまって、何の知識だか分かんなくなってしまった。そういう混乱を紐解いていく、これもデルモン攻略講座の中ではやっていきます。はい、まあここですね、似ている事項の整理ができなくて混乱している方とかですね、そう、あとはもうとにかく2021年の試験で合格したい方、こちらにはもう幅広くおすすめの講座となっておりますので、ぜひですねご検討の方お願いいたしますということでございます。それではですね、短い時間ではございましたが、宅建士デルモン攻略講座、以上こんな感じの講座ですよというところの、プロモーションを終了させていただきたいと思います。また本講座の方で、お目にかかるのを楽しみにしております。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。